さて、Hard Day's Night という、1964年の The Beatles が歌った歌を取り扱います、歌詞の意味と日本語訳、そして文法を見ていきますね。さて、ところでね、これはまあ大変な一日ということなんですけども、労働でね、大変な一日を過ごしたということを言ってるんですけどね、タイトルね、 Hard Day's Night でね、ネット上のネイティブの話を聞いて、初めて話を読んで初めて気がついたんですけども、確かにそうだなと思いました。 Hard Day's Night というのはおかしい言い方だって、これね、普通は言わないって、こんな言い方はね、あくまでもこれはポエトリーにおいて許されてるだけで、普通の会話とか普通の小説とかでは使わない。ハードデイズナイト、ポエティカルな言い方だということです。普通は使わない。だから、ハードデイでいいんですよね、本当だったら。ハードデイとか。ね。で、だから、大変な一日だったと。で、今は夜なんだということが言いたいんでしょうね。でも、いずれにしても、ハードデイズナイトなんていう言い方はしないということですね。でもそれをネイティブから、ネイティブが言ってるのを読んで初めてね、あ、そうかと思いまして、というのはね、ビートルズのこの Hard Day's Night というのがもう巷に溢れててね、ずっと昔から聞いてたからね、それを。だからね、こういう言い方もあるのかな、やっぱりって思ってたんですけども、やっぱり言わない。そういえばね、聞いたことないですね。ビートルズの歌でしか聞いたことないですね、そういう言い方は。読んでいて、そんなに出会ったこともないですね、確かに。Hard Day's Night なんて、第一、考えてみたらおかしいじゃないですか。大変な一日の夜ってどういうことですか。何のこっちゃわかりませんよね。でも、もちろん、ビートルズに文句言ってるわけじゃないですよ。これはポエティカルな言い方です。で、It's been a hard day's night and I've been working like a dog. It's been a hard day's night. I should be sleeping like a log. But when I get home to you, I'll find the things that you do will make me feel alright. ね。さて、今までずっとこれ、現在完了で、今までずっとこうだった。大変な一日だったと言ってるんですよね。で、これはまあ、だから、It's been a hard day. It's been a long day っていうかな。It's been a long day. 大変だった、今日は、本当。ああ、もう仕事大変で、もう本当に疲れたよっていうような時に、It's been a hard day. あるいは、It's been a long day. It's been a tiring day とかね、言うでしょうね。で、And I've been working like a dog. 犬みたいにずっと今まで働いてきたんだと。ね。今日は一日本当に犬みたいに働いたんだと。It's been a hard day's night. 本当に今日は一日大変だったと。I should be sleeping like a log. これは sleep like a log っていうのは、これは辞書にも載ってますね。丸太みたいに寝ていなきゃいけない。そのぐらい疲れてる。丸太みたいに。まあ、疲れ切って寝てる様子が丸太みたいに見えるんでしょうね。で、さて、I should sleep like a dog, like a log と、I should sleep like a log。それから、I should be sleeping like a log。どう違うか。I should sleep like a log というと、今から寝なきゃいけない。ね。丸太みたいに寝る必要があるという、寝る必要があるというか、寝た方がいいということですよ。I should sleep like a log って言ったらね。今はともかくこの後ね、寝なきゃいけないという時に I should sleep like a log って。ところが I should be sleeping like a log と進行形で should be sleeping というとどういう意味か。こんな風に喋ってるんじゃなくて、それから今ここで飯なんか食ってる暇はないんだと。ね。食べてる場合じゃない。喋ってる場合じゃない。疲れて仕方ないから、今すでに寝てなきゃいけないんだという意味ですよ、これね。I should be sleeping like a dog っていうのは。今こんなこと言ってる
今この時間でももうすでに寝てなきゃいけないんだと、ぐっすり今寝てなきゃいけないんだというのが I should be sleeping like a log です。ところが I should sleep like a log っていうと、別に今すぐじゃなくても1時間後でもいいんですよ、30分後でもいい、5分後でもいい、ともかく I should sleep like a log というのは、これからちょっとあとね、今からでもいいよ、今からでもいいし、もうちょっと後からでもいいけども寝なきゃいけないって言ってるんです。今すでに眠ってる状態でないといけないというふうに言ってるわけじゃないですね。ほんで I should be sleeping like a log って言ったら、だから切羽詰まってるんでしょうね、そういう言い方だろうなと思います。今すでにこんなこと言ってる場合じゃなくて寝てなきゃいけないんだと。日本語でもそういうあの言い回し2つありますよね。寝なきゃいけないというのと寝てなきゃいけないというのとは日本語でもちょっと違いますよね。それと同じように英語でもこの違いがあるわけですね。こういうふうに、should sleep と should be sleeping とは違うということをしっかりとね考えながら小説読んだり会話を聞いたりあのしてるときにそういうことを気にしながらね、これ一体なんでこれが進行形になってるのかな、なんで普通の進行形じゃないのかなとかね、いろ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 考えながら、なんでここは過去なのかな、なんで現在形なのかな、こういうことはね、いちいちあの文法書とかで確かめるとか人に教えてもらうんじゃなくて、自分で考えながらね、なんでだろう、なんでだろうと思いながら読むんですよ、文章ね。で5年も10年も20年も読み続けたり、聞き続けたりしてるうちにだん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 、ああこういうことだったのかって分かるんですよね。でずっと後になってから文法書、有名な文章を読むと、あ同じこと書いてるじゃんかと思うんですよね。自分が、読書の中で、あるいは会話の中で、あるいは映画を見たりしてる中で、どうやないかな、多分こうだろうなと思うって思うことをね、ずっと後になって、ずっと後になってから文法書を読むと、あ同じこと、あやっぱり俺の私の思った通りだったって後で思えるということはいいことですよね。最初から文法書で勉強するよりはね、最初から英文解釈書で書いてある通りにあの覚えるよりもね、自分で苦労しながらね、一体なんでここが進行形になってるのかな、なんでこれがこう過去になってるのかね、そういうことを考えながら読むんです。で自分なりにね、中間的な結論を、中間的なですよ、絶対的な結論じゃなくて中間的な結論を頭の中に蓄積していくんです。で自分なりの中間的な結論とか、それから疑問とかを1万種類ぐらい貯めておくんです。でずーっと後になってね、いろいろ読んでも、どうやらやっぱりその通りらしいと、本当にそうかなと、ちょっとネイティブ質問してみようかということで、もうそのまでの、ね、10年20年と貯めてきた蓄積した頭の中のデータを利用してネイティブに質問するとか、先生に質問するとかね、あるいは文法書を読むとかするんです。あ自分の思った通りのことが書いてあるじゃないかと、そういう時は嬉しいですよね。そういう勉強の仕方を僕はしてきたんですけどね、そういう勉強の仕方がやっぱり一番僕には向いてます。それを押し付ける気持ちはないですけどね。そうなんじゃなくて、もう高校生ぐらいの時から最初から英文解釈書、あらゆる種類の英文解釈書、文法書、もう何冊も何冊も読んでね、すごい人になると1000冊の文法書を読んだ人がいたりするんですよね。僕は文法書なんて、1冊しかちゃんと読んだことないですけどね、あのちゃんと通読したことはね、あの例の安藤正雄の、安藤貞雄の、英文法、現代英文法講義、あれだけは1000ページほどですけど最後まで読みましたけどね、それ以外は読んだことないです。まだもう読んだことないです。あの英文解釈書も読んだことないです。僕ああいうの嫌いでね、日本語でだいたい英語を解説したのが嫌いなんですよね。和訳を読むのも嫌いだしね、だから日本語訳は読まない、あくまでも英語しか書いてないものを探すんですよね。解説日本語で書いてあるものは嫌いなんです。あくまでも要所で英語、最後から最後まで、最初のページから最後のページまで全部英語で書いてあるものしか読まないです。でいきなり難しいの読んだら挫折するから、最初はものすごい簡単なもの、最初は漫画とかね、童話とか
もう最初は絵本でもいいんですよ、ね、絵本を例えばの話、極端な言い方すれば、僕は絵本を1000冊読んだことないですけどね、自分は今はもう絵本しか読めないと思ったらね、絵本を1000冊ぐらい読んだらいいんですよ。でそれにつくづく飽きたら今度は普通の童話に行って、童話がつくづく飽きたら今度は通俗のね娯楽小説読んで、ホラー小説とか読んで、それにつくづく飽きたら今度は少しずつね純文学に入っていったらいいんですよ。でそれでも飽き足らなくなったら哲学書を読めばいいんですよ。哲学書で飽き足らなかったらシェイクスピア読んだりね、うん、1000年前の英語を読んだりねすればいいんですよ。どんどん少しずつ難しくっていったらいいんですよね。というわけで、あ、ごめんなさい。It's been a hard day's night. 今日は大変だった。And I've been working like a dog. 犬みたいに働いてきたんだ、今日はね。で、It's been a hard day's night. 今日は大変だったな。I should be sleeping like a dog. 丸太みたいに今すでに寝てなきゃいけないんだと。But when I get home to you. でもね、俺が家に帰って、君のいる家に戻るとき、戻ったとき、When I get home to you, get home というのは arrive home、ね、come home、家にたどり着くということですよね。get to どこどこ、get to どこどこだったらどこどこに、たどり着くということで、arrive at どこどこということですね。get home の場合は at もいい、to もいらないですね。get home で家にたどり着く。で、君のもとで、君のもとへということですね。だから君のいる自宅に戻るとき、I'll find the things。こういうもの、ざっと以下のようなもので収縮されるようなものを見出すんだと、見つけるんだと。君がやる、やっている、君がしていることを見つけ、待てよ、ごめんなさい。I'll find that ですね。I'll find that. The things that you do, これが主語になって、find の後、that になって、その that の後の、主語がこれですね。The things that you do, これが主語で、they will make me feel alright. これが述語ですよね。だから、俺は見出すんだと。見出すのだと。家に戻った時に俺は見出すのだと、気がつくのだと、何に気がつくかというと、君がやっていることが俺を大丈夫な気分にさせてくれるということに気がつくんだと。だから、まあ、俺なんて訳してるけど僕でもいいですよ、もちろんね。 あえて俺って訳してるんですけどね、なんとなくこうビートルズは俺って言いそうな気がするから。で、何だったっけ、君がやってることね、何があるかな、例えばキルトのなんか服を作ってるとかね、俺のためにいろんな料理を用意してくれるとかね、その他いろんなことですよ。もうちょっとね、ロマンティックなことをしてくれてるかもしれませんけど、そういう君がやってくれることが俺をいい気分にさせてくれるんだと、ということに気がつくんだとね。さて、You know I work all day to get you money to buy you thingsAnd it's worth it, and it's worth it just to hear you say, you're gonna give me everything. So why on earth should I moan? 'Cause when I get you alone, you know I feel okay. ね、you know、わかるだろうっていうかね、わかるだろう。俺は一日中働いてるんだと。君にですね、これ君にお金を、なんちゅうたらいいのかな、あげるためにというかね、君のためにお金を稼ぎ出すために一日中働いてるんだという、そんな感じね。
to buy you things、君にいろんなものを買ってあげるためにということですよね。まあ things というように thing の複数形になるといろんなものという感じですね、感じはするんですね。いろんなものという極めて口語的な言い方ですね。 things とだけ言うのはね、何もつけないでね、 many things とか a lot of things とか、these things とか言わずにいきなり things という言い方をよくするんですよね、口語的に。まあいろいろだよと、ね、いろいろ買ってあげるというそんな感じね。そういう場合の日本語のいろいろに近いですね、この things という英語は極めて近いですね。よくね、What are you thinking? Things. いろいろだよ。Things. What kind of things? いろいろってどういうことよ。だからさ、Things, you know. I'm thinking of things. だからいろいろだよ。というね、そういうような変な、なんか、言葉足らずの男はよくそういうように、Things. ともかくいろいろだよ。で、女の人はね、What kind of things? だからどういう things な、どういうもんなのよ、things。いろいろってどういうことよ、具体的に言ってよって言っても言われても男としては、まあめんどくさいな、もうともかく things だよと、もうともかくいろいろだよという言い方しますね、向こうの人はね。 And it's worth it just to hear you say And it's worth it ね、 it's っていうのはこれ、この it、 最初の it は、my hard work ということですよね。 All my hard work、 俺の大変な労働はということですね。 worth it というのはそれに値する、それに値するというのはその価値があるというふうに訳せるんですけども、この it は何を指しているかというと、ちょっと僕は答えられません。この it はね、何を指しているか分かりません。ちょっとこれは worth it ということで、辞書ではその価値があるというようなね、いろいろな言い方してますけどね。俺の労働はその価値がある、俺の労働大変だけどもするだけの価値があるということですね。 just to hear you、 何々するだけのために、待てよ、君が次のようなことを言うのを耳にするだけのためにね、この俺の大変な労働はそうする価値があるんだと。で、何を言うのを聞くかというと、You say that ですね、You are going to give me everything。 君が俺にあらゆるものを与えてくれる、全てを与えてくれると言ってくれる、私の全てを捧げるわと言ってくれるのを聞く、ただそれだけのために、もう俺の大変な労働はそのだけの価値があるんだと、ね、俺の労働は本当大変だけどね、まあどうかどこで働いてるのか知りませんけど、もしかしたらこの時代炭鉱労働だったかもしれないしね、造船所で働いてるかもしれない、ものすごい大変な労働、これは君がね、全てをあなたに捧げるわって言ってくれるのを聞くだけで、もうそれだけのためにやる価値があるというふうに僕は解釈してるんですけどね、ここら辺ちょっと自信がないんですけどね、実はね、もしもうちょっとうまい説明があったら教えてください。ちょっと自信がないけどね。で、Why on earth? So why on earth? So why on earth should I moan? Because when I get you alone, ね。だからね、一体ってことですね。一体なぜ俺は不満を言ったりうめいたり、する必要があるんだと。Because なんでかというと、俺が君だけをね手に入れることができる時にはね、君も分かるように俺は気分が大丈夫なんだと、気分がいいんだと、だから君だけを手に入れることができる、
そういう時に俺は気分がいいんだと。だから俺は何にも不満言ったり何がうめいたりする必要はない、全くないということを言ってるんですよね。さて、When I'm home, everything seems to be right ね。When I'm home, コマ。ここにはコマがあると思ったらいいですね。俺が家にたどり着いたとき、俺が家に帰ったとき、everything、すべてがね、まあなんちゅうか、すべてが OK だというか、すべてよし、すべてがいい状態にある。俺が家に戻ると、すべてなんか、何もかもいい、なんちゅうたらいいかな。すべてがもうなんか、俺の気分にぴったりなんだというようなね。だからこう、すべて、俺の労働、大変労働してくれて、労働してても、家帰ったら、君が全部、俺の気分を和らげてくれるために、あらゆることを用意してくれてるから、もう、最高だと。で、When I'm home feeling you holding me tight, yeah.で俺が家に戻ってくるとき、When I'm feeling you hold me tight, yeah. ああ、そうか。俺が家に戻って、ほんで、ちょっと待ってな。俺が家に戻って、ほんで、これは分子構文ですね。こういうような気分でいながら、俺が家にいるときにということですね。俺が、君、待てよ。ごめんなさいね。待てよ。feeling you hold me. あ、そうか。君が、待てよ。feel you なんとか言うんですよね。君が俺をしっかり抱きしめてくれているのを感じながら、俺が家にいるときにってことですよ。だから、意訳すると、俺が家にいて、君が俺のことをしっかり抱きしめてくれてるのを感じているときにはね、everything seems to be right ということです。あらゆるものがもう、まあ思い切って訳すと、まあ、あらゆるものが最高なんだというような感じね。もう言うことなしなんだと。という感じね。というかね、これで切れてるように思いますけども、これまた、同じようなセリフがリフレイン、繰り返されるんですけどね、そういう歌です。ですからあんまり問題はないような気がします。というわけで、現代の歌と違ってね、レイディー・ガガなんて結構難しいような気がする。難しいっていうのかな、難しい。現代の歌なんか例えばのあるし、難しいのも結構ありますよね。ちょっとそんなに現代でもないけども、特にあれは難しかったな、あれ誰だったかな、 The Eagles の、何だったっけあれは The Eagles の Hotel California、 楽しい歌なんですけども、曲もいいしね、綺麗な曲ですけど、あれの一つ一つの意味あれ理解するのに何年もかかりましたからね、僕。何年もかかって、本当に完璧に理解してるとは思いませんけども、まあ、それなりにね、理解したような気になった、なるまで何年もかかったような気がします。難しいような気がしましたね。そういうわけで、難しいように思える歌もありますけども、このザ・ビートルズの歌はね、なんか、少なくとも表面上の意味はね、極めて優しいことばかり言ってるような気がしますね。それなりにここまで売れるというのは大したもんですね。というわけで終わります。